今年11月13日に行われる岡山マラソンに参加を申し込んだ人の数が、県民優先枠と一般枠合わせて2万1373人だったことが実行委員会のまとめで分かりました。定員のおよそ 1.8 倍です。参加者は抽選で決まり、結果は来月14日に通知される予定です。